おはようございます。おはようございます。おはようございます。お、今日は起きましたね。なんでこの人はヨギボーで寝てるんでしょうね。おはようございます。おはよう。昨日早く起きれる僕って言ってたよ。全然起きません。おはようございます。いきたいと思います。もう卵、朝から光ですよ。朝倉みくりじゃなくて朝から光ね。卵いっぱい食べて、ちょっとシャウエッセンをゾーンですけど、ゾーンじゃないですけど、シャウエッセンですね。もうシャウエッセン食っときゃ間違いないんで優れてると思います。シャウエッセンじゃないですよ。チェルシーにいたシャウエッセンですから。これは僕の作った高級な朝ごはんを食べています。眠そうです。全然喋れません。皆さんおはようございます。おはようございます。おはようございます。カレーよりうまいやろ。俺が作ったウインナーの方がやばいや、バルセロや。カレー食ったの君だけだからね。今日最終日ということで、こうきくんはね、昨日の夜からちょっと家の用事で来れなかったんで、最終日だけ参加してるということで、僕の家からいっぱいのものを彼らは取っていきました。T シャツ見して。TikTok is dead T シャツみんなお揃いで今日は行きたいと思います。ヒップホップ is dead。じゃあ頑張ってください。今日最終日、はい、最後ワンカルビなんで、はい、お疲れ様でした。3日間お疲れ様でした。君たちいい T シャツ着てるね。どこのですかそれ。それアレグリア T シャツですよ。なんか言えよ、はい。まあ毎日アイス食べて、色も黒いし T シャツも短パンも全部黒いね。なんか勉強になったことありますか？なんか勉強になったことありますか？サッカーでメンタル弱いんそう。きっぺもメンタルやろ。コキは運動量コキって運動量あるん？そもそもないんかい。ということでまあ帰って今から乾杯するんですよ。じゃあそうじゃあバルセロナ乾杯。嫌とかない。はい。マサとしてはい。はい、僕はバルセロナスポーツ選手のコーラ飲んでます。乾杯したいの？もう一回。これから大人になるの。飛行機も下手や。いや、ここなんか切れません。